はい、どうもこんにちは。デスドア、続きやっていきたいと思います。よーし、じゃあ行きますか。まあ、前回はね、この失われた墓地までやりましたね。じゃあ続きからやりましょう。もう続きを噛んじゃいかんでしょう。行きましょう。ショートカットをね、繋げたんで、ここ行けるようになったけど、ドアをくぐると、リセットされるのか。こいつ倒したんだけどな。で、一応目的わからないんですけど、まあ、山頂に行けっていう、縦札が何個かあったんで、とりあえず素直に山頂を目指してる、感じかな。お、エレベーターだ、これ。こっちあるんじゃない？あ、ある、はしごがある。はしごがあるから、これ壊れたりしない？壊れそうじゃない？ほ、壊れない。ダメだ。壊れると思ったんですけどね。はい、はい。結構強いぞ、こいつ。壊しとこう。こんなパワーあったんだ。パワーとか体力。ほ、ズンズン、ズンズン、ズンズン。くそ。待てーい！全然倒しきれんやん。なんか、あっこで出てきた、敵、体力低かったんだな。色が違うとこいったら。グルーン、バン、押し倒した。強え、この技。ローリング、アタックが一番強いんだろうな。山頂素直に目指したいんですけど、まじ行けるところ多すぎて、困っちゃうわ。しかも、これエナジーをね、使わないわ。すげえありがてえ。は？またボスかなんかある。なんか、カメラ、ちょっと引いたよな。マジかよ。お前誰だよ。ふざけるなよ。遠く行けなって。どこだ？オッケー。ローリングアタックな、これ。オッケー、倒した。おい、めっちゃ出てくるんだよ。あ、君たちか。ちびっこならいいよ。くそ、こいつ強い。よし。ローリングバッシュ。おいおい。落ちろ、お前。さよならば。さよならば。ほっ。うっ、ありがとうございます。あぶね。やめて、やめて。くそ。オッケー、一旦。オッケー。よっしゃ。行ったし、これ。持ってったでしょ、これ。おい、ふざけるなよ。おい、マジか。マジか！オッケー。ゆっくり行こう、ゆっくり。体力ないんだから。危ない。縦でガードしやがるな。もう待って。まずい。危ない。ゆっくり行こう、ゆっくり、ゆっくり行こう。貫通すんのかしら。オッケー。うわぁ！あ、もう貫通しない。手前を通ったのか。オッケー！終わったっぽい。よーしよし、はしごかかった。助かったー。ダメねー、咲いてる。美味しい美味しい。食べよう。おー、全回復や。うめー、命の実うめー。手頃に食えるわ。命の実。山頂に行くっつったんだけどな。あれ？あ、これどこだ？どうやって行くんだ、これ。ん？下に道がある。ないよな。なんか怪しいさ、あのマンホールみたいなやつがあったんだけど、あれ関係あるかも。あ、これ戻ってきてる。これいっちゃん最初のとこでしょ、これ。鍵開けた場所に行くんじゃないの、これ。あ、やっぱそうだ。わ、繋がった。冷やしたね。ボスっぽいな。ちょっと一旦山頂の方戻るか。まだ行ってないとこ行こう。凄惨だな、マジで。血みる、
血みどろなんですけど。怖ー、残り続けるん怖ー。でも死者のソウルを集めるにはこういうことをしないといけないんだよね。おいしょ。ここはなんだ、このデカモンは何？なんもない。で、いけない。あ、じゃあこっちじゃないんだ。どっちが正規ルートかわからんけど、まあ、ああいう感じで、ウェーブバトルがあるところは、まあ、正規ルートなんだろうな。ローリング、やっぱスピード高めていきたいな。で、こっちもなんか、はしごあったから。ここ見たらあれかな？もう行く場所はないかな？何ここ？祠に祈る？祈るか。そんなもんもあんの？怖っ、なんか。イニシエの祠からバイタリティクリスタルのかけらをもらった。4つアイテム集めればバイタリティが限界を超えて上昇する。体力上限が増えるってことか。はいはい、4つも集めるの結構辛いな、でも。なんか魔人遺跡殺人事件の、マガトリの巫女みたいな。見た目でちょっと怖かった。なんか不気味じゃないあれ。じゃあボス行くか。あ、種を植えるところがもう一箇所あるのかな？一個余ってんだよね。あ、ここにもなんかある。ちょっと待って、結構行くとこあるんだろうな。まあ、今回は、もういいや、素直に行くぞ。ここだよね。ボスっぽいよ。広いもんだってここ。うわー、ボスじゃない、絶対。は、橋すら消えたんだが。ははっ！なんだこいつ、足ちっちゃ。サグラドファミリア来た。扉の守護者、怖ー。おい、ボーリングかよって。あ、でもどんだけやっても一発1なんだ。よかった。はーい、インっていうか足元にいればなんか大丈夫。これは、なんか狙われてな、俺。どこに？で、風があっていけねえよ、俺。遠くまで。もう撃つしかねえ。おいおい、なんか撃ってるけど。はい、どこにいる、俺。今、俺、どこにいる。ちょっと待って。舐めやがって、俺。くそ、なんだ、踏みつぶす気か、俺を。ふざけるなよ。腕壊れねえかな。うわ、また狙われてる。露骨に。いや、大丈夫。怖い。怖い。長い！風強い！ほんで。とりあえず、チャンスがあったら、ちょっとでもね、攻撃していかないと。はい。くそ！またか。やめて、なんかミサイルも一緒に撃ってきてる。ちょっと待って、これ3段階目とかいったんじゃないか。おい、なんでもありだろ。ちょっと待って、やりすぎじゃない？怒りすぎだろ、守護者さん。怒り主義でしゅ。やめてください。お、倒した。やった。オッケー。やっぱこれ、このゲーム弓結構重要かもです。ちょっとこれ崩れた、死んだり、あ、当たったら死んだりしないの、俺。よかった、いけた、見つながったよ。あぶねえ。だ、死んだの今んとこウェーブバトルだけなんだが、舐めないでいただきたい。あぶねえ。ウェーブバトルで負けてんだよな。ちょっとここで回復したいけど、あれどこから行くんだっけ。遠くない？行くか、素直に。どうせ植えれるっしょ、続き行きゃ。山頂ってもしかしてここの先のこと言ってんのかな。なんか可愛いガーゴイルだな、これ。川ガーおるな。
これなんだよ、これ。さっきもあった、さっきとか前回もあったよ。山頂。生い茂った遺跡？場所違うのこれ。これは？山頂だ。結構遠回りさせたなぁ。クラーク。まず起動させる。レバーを起動。そうすると、どこがどうなったんだ？あ、ここ橋がかかってる。いや、かかってないな。続きがないな。まあいいや。登ろう。こういうのも取れないもんな。はしごがないから。また、あ、よかった。よしよしよし。植えよう。食べよう。鍵があるけど、封印を解かないといけないっぽいね。これは。なんかの。ここか？なんか怪しいやつおるって。怖くていけないよ。鍵、あーでもここ行かないとダメっぽいっすね。なんだ？なんか光ってなかったよ、これ。なにこれ？なんでずっとスキャンされてんだ、これ。気になる。気になるけど行けない。ちょっと行くか、じゃあこいつ。なんかあれか？魂盗んだやつかな？そうだといいけど。ぽいな。あ、なんか。あ、吸着。は？ちょっとなんか。吸い込まれたよ。灰色カラス。おお、ひよこか。ん？あ、先輩これ。さっきはすまなかったな。だが私にはあのソウルが必要なのだ。あ、え？あ、やっぱ、やったやつか。なんで？見ての通り、私もかつてはリーパーだった。ちょうどき、あ、わかった。扉閉めれんくて、歳取り続けてんだ、こいつ。扉が開いてると、なんかどんどん年を取って、いや、時間が流れて年を取るって言ってたもん。最初に。なんだっけ、名前忘れちゃったけど。メガネガラスが言ってたわ。数年前私が狩るはずだったターゲットに逃げられてしまってな。何ヶ月もかけてこの地に追い詰めたのだ。しかしどういうわけかこの扉を通って逃げたらしい。ありえんことだが。ひよっこよ、君はここがどこだか知ってるか？知らん。なんでそんな細長いドアなの？初めて見たけど。死神の扉、デスドアだ！シピだ、シピ。あらゆる生命の終着点。ただの言い伝えと思っていたが。知っての通り、ああした扉はソウルエナジーによって機能している。おそらく途方もないほどの力を集められれば、あの扉もこじ開けられるだろう。だが悲しいかな。私が君から奪ったソウルだけでは足りんようだ。ひよっこよ。私と君は運命共同体になってしまったようだ。お前のせいでな。お前のせいで。俺まで年取っちゃうじゃないか。やめてくれよ、マジで。与えられた仕事を完了できなくなってしまった今、君もいずれ死を迎える定めにある。あの扉の向こうにあるソウルを手に入れなければ、君はここに閉じ込められたままだ。私と同じ。ずるいずるいずるい。なんで勝手に俺運命共同させられたの、このなんか、おっさんと。マジかよ。しかし、手立てがないわけではない。リーパーたちはこの呪われた地の存在を知らず、この地は自然の法則を超越している。まあ、確かにな。生き物たちは天井を遥かに超える寿命を持ち、より大きく、より強く成長し続けている。なんか不思議な世界ではあるここ。私はこの地に住まう三つの強大なソウルに心当たりがある。それらのソウルエナジーを合わせれば、あの扉をこじ開けることができるだろう。なるほどね。まずは北に住むローマ女、ウォーロック。彼女は死の手から逃れたいという、ね、願望に取り憑かれている。まあ、誰もが、一度は考えたことあるだろうな。不老不死っていうか、まあ、不死。不死より不老がいいけどな、俺。もうこの見た目のまま死んでいきたいわ。東の森の先には王を名乗る者がいて、水に沈んだ大聖堂跡の一帯を支配している。鍵穴じゃん。西の山の頂上には、太古の昔より生きる獣が住んでいる。どうも野蛮でいかなる欲望も持ち合わせていない。え、そうなの？じゃあ勝てるやん。ライゼンみたいな感じ？誘惑の。腹減ったなーっつって。君を巻き込んでしまって心から申し訳なく思う。本当かいの？
神戸を垂れろ。だが私は年老いてしまった。体が思うように動かないのだ。なんで取ったんだよ。やめろや。道は自分で決めてくれ。お前自分で決めてねえくせになんで俺押し付けられてんの。ずるいだろこんなん。やってらんねえマジで。荒野に踏み出して3つのジャイアントソウルを狩るか、それともこのまま手をこまねいてこの愚かな老鳥と同じ運命を感受するか。はぁ、なあおい、教えてほしいのか。北、俺は北に行くべきなのか。なんて野郎だ老鳥野郎。ごはん鍵、生きろよな。びっくりした、死んだんかと思った俺。鍵取っただけか。ええこの先、壺の魔女の屋敷。あ、ほんとだ、もうあるじゃん。壺魔女屋敷。壺魔女屋敷あるじゃん。あー、どうしようかな。もっと壺魔女屋敷行くか。いや、一旦帰るか。一旦帰って、その後に、壺魔女ドレミシャープ、いや、始めるか。ドレミつっちゃった。どこだ俺んち。どうやって帰んだこれ。あれ門行きたいんだが。うち門行きたい。あ、もういっか。なんか扉あるだろう。さすがに。ちょっと待ってよ。もうないよね。オッケー。ないであってほしい。いや、あるだろう。ちょっと待ってよ。ほら、こう言ってあげて。なにこれ。この扉を開けるには鍵が必要だ。鍵穴は非常に古く錆びついてる。切れねえ。叩き割れない。無理か。金を鳴らすのか。結構こう、なんか金鳴らしたがるゲーム、あ、多いな。あ、これ繋がってんじゃん、どっかに。え？違いました。まあそういうこともあらね。まあじゃあ行くか、壺魔女屋敷。扉さえあればそこで終わりたいんだが。情け、情けかなこれ。カラコラ言ってるわ。じゃあまあ一旦ここで終わろう。次回、このね、壺魔女屋敷やっていきたいと思います。それで見てくれた方ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。お疲れ様でした。バイバイ。